肝付川川口の中石平野肝付平野は、九州南部の大隅半島中部にあり東西約 30km、南北約 20km の領域に広がる平野である。南西に肝付山地、北西に高愛山地、北東には日塚山地を廃止、南東は渋谷に面している。鹿児島県鹿屋市、肝付町、東串良町、大崎町、渋市市にまたがる。 平野北部は、笠野原大地をはじめとする、白須大地が分布しており、大地を隔てるようにして櫛田川、菱田川などの河川が谷をうがっている。大地上には、畑が広がっている。平野南部は、中石平野であり西から東へ向かって肝付川が流れる。水田が広がっており、東人古墳群、大塚古墳群、塚崎古墳群など、弥生時代の遺跡が分布している。 横河区から望む肝付平野肝付平や付近は、かつて浅い海が広がっていたが、約11万年前にアタカルデラから噴出したアタカ祭流や、約2万5000年前にアイラカルデラから噴出したイリトカ祭流によって埋められ、大地や低地となった。シラス大地上に降った雨水は地下に浸透しやすく、気圧地下水となって、大地周辺部で湧き出しており、 渋士湾岸沿いの湧水付近には、泥探知が発達している。海岸には、砂丘が形成されている。ありがとうございます。